共和制ローマで独裁者カエサルが求められた理由。イントロダクション。この動画では、四国メタンとずんだもんの対話形式を通じて、なぜ共和制ローマでカエサルが、独裁者として求められたのかを詳しく解説します。この会話を通じて、その時代の政治的な状況と人々の感情、そしてカエサル自身の特性について理解を深め、彼がどのようにして独裁者になったのかを明らかにしましょう。ローマの政治的混乱。なんでローマの人はカエサルを独裁者にしたかったのだ。それはローマが政治的な混乱に陥っていたからよ。下等政治と腐敗が蔓延して、一般市民は不満を抱いていたの。特に貧富の格差が広がって、一部のエリートが国の富を独占して、多くの市民は生活に苦しんでいたの。そんな中、彼らは強力なリーダーシップを持つ。カエサルに目を向けるようになったの。カエサルは彼らの要求に応えることができて、彼らの信頼を勝ち取ったのよ。カエサルのカリスマ性。でも、なんでカエサルなのだ。他にも強いリーダーはいなかったのだ。確かに他にも強いリーダーはいたわよ。でも、カエサルはカリスマ性があって、人々を引きつける能力があったの。彼は軍人としての成功を通じて名声を得て、それが彼の独裁者としての地位を確立する助けになったの。特にガリア戦争での勝利は、彼の英雄的なイメージを形成して人々の心を掴んだの。カエサルのカリスマ性は他の誰とも比べ物にならないほど強力で、それが彼を独裁者の地位に引き上げたのよ。カエサルの改革。カエサルは何をしたのだ。カエサルは一連の改革を言って、ローマの社会と経済を安定させたの。彼の改革は主に一般市民の生活を改善することに焦点を当てていて、それが彼に大衆の支持をもたらしたの。例えば、彼は土地改革を言って、無地の市民に土地を提供したの。それから、公共事業を推進して失業者を雇用して、都市のインフラを改善したの。これらの改革によって、カエサルは一般市民からの強い支持を得ることができたの。彼の改革は彼のリーダーシップを強化して、彼を共和制の中心人物にしたのよ。まとめ。カエサルが独裁者として求められた理由は、ローマの政治的混乱、カエサル自身のカリスマ性、そして彼の改革による一般市民の生活の改善によるものでした。ローマの市民は強力なリーダーシップを求め、カエサルはその期待に応えることができたのです。これらの要素が組み合わさって、彼が独裁者としての地位を確立することができたのです。これらの要素を理解することで、カエサルがどのようにして独裁者になったのか、そして彼がなぜそのような強力な影響力を持っていたのかを理解することができます。今日の動画はここまで。最後まで見てくれてありがとうございました。このチャンネルでは、歴史上の人物に関する情報を5分以内の短くまとめた動画を毎日投稿中。歴史人物に興味があるなら、チャンネル登録や他の動画も見てみてね。